このフック、これちょっと触ってみてください。この仕上げに感動しますから。もうね、もうバリどころか、細かいとこまで、全然もう触っても、ギザギザがないんですよ。これめちゃくちゃ感動しました。ありがとうございます。